昔のこと。長おややれやれ。冒険家らしい名前だな。早い。
腹が溢れる。無事に着いたね、ポッポ。勝利は確定したわ、すでにね。行こう。デビルはよ。皆さんの力になりたいんです。隠れてたのに。
ちの攻撃をここに。デビルはよ。さあ、チェスで戦いましょう。来たよ。突撃。そう。